レトロ車ファクトリーをご視聴いただきありがとうございます。前回の作業はトランスミッションを分解してサンドブラストまで仕上げました。今回の作業といたしましては、きれいにしてもう一度組み直してエンジンを完成させていきたいと思います。このエンジンが完成すればようやく車体に乗せることができます。それではご視聴よろしくお願いします。